はいどうも皆さんこんにちは。というわけで今回は奈良時代の悲劇の政治家長屋王についてお話しします。長屋王の変って有名だし悪人なんでしょと思う人が多いんですが、実はしっかり調べると全然違う人物像が浮き上がります。この動画を見たら今までの長屋王のイメージがガラッと変わるでしょう。このチャンネルでは日本史に出てくる場所を実際に歩いて学んだ情報を、撮ってきた映像や写真を使って紹介しています。興味のある方はぜひチャンネル登録をお願いします。この長屋王、実は天智天皇と天武天皇の孫です。それだけですごく偉い人に感じるんですが、さらに奥さんは元明天皇の娘、天皇家の血筋としてはとても強い血筋でした。じゃあなんで彼が天皇にならなかったのかという話になるんですが、天武天皇の奥さんである持統天皇は息子の日下部皇子を溺愛しており、子離れができませんでした。彼を天皇にしようとしたんですが、日下部皇子は若くして死んでしまったので、その息子である彼の皇子を天皇にするために即位して、宇野の皿の姫皇子から持統天皇となったという経緯を持っていました。持統天皇が自分の孫である彼の皇子に天皇になってもらいたかったから、長屋王に天皇が引き継がれていく流れにはならなかったということです。そして697年、彼の皇子が即位して文武天皇となるのです。その頃に藤原氏である藤原不比等が政権を支えます。長屋王はその頃に政治を手伝っていて、不比等からも認められていました。707年に文武天皇が崩御します。その後中継ぎの元明元正天皇の時代に入るんですが、その間に不比等が死んでしまいます。その後不比等の息子たち睦麻呂、ふささき、馬飼、麻呂の藤原氏が力をつけてくると、藤原氏が政治を動かすことをよく思わない反藤原氏勢力が、なんで天皇じゃないのに藤原氏が政治に口出しをするんだ、天皇家の強い血筋を持った長屋王の息子こそ天皇にふさわしいと言って、長屋王の家系を天皇にしようとする運動が始まります。そうなると長屋王は藤原氏にとって邪魔な存在になっていくんです。文武天皇と藤原の皇子との間にできた子供聖武天皇も忘れてはいけません。724年の聖武天皇即位とともに長屋王は左大臣に任命され、現代でいう総理大臣までの地位に上り詰めました。そして新氏事件が起こります。この事件はどんな事件なのかというと、聖武天皇がこれからは私の母である藤原皇子を特別に大夫人と呼ぶようにしなさいという命令を出すんです。これに対して長屋王が、いやいや大夫人なんて呼び方律令に載っていませんよ、自分で律令を制定したくせに何を言っているんですかというふうに反論をし、結局は聖武天皇がやっぱりさっきの命令はなしでと言って取り消しをする、そういうふうな事件です。天皇の命令が取り消しをされるなんてことはなかなかなく、この命令を一緒に考えた藤原四兄弟の面目は丸つぶれとなりました。この事件のポイントは、聖武天皇の裏で藤原四兄弟が動いていたということです。彼らは藤原氏の地位を高めるために藤原の皇子を特別扱いしようとしていて、長屋王の反論でそれに失敗しました。こうやって藤原四兄弟をトップとした藤原氏と長屋王をトップとした反藤原氏の争いが激しくなります。少し話が変わりますが、聖武天皇と藤原の光明氏との間には女の子しか生まれていませんでした。しかし727年に待望の男の子が生まれます。元井王です。聖武天皇は男の子が生まれたことをすごく喜んで、生まれて1ヶ月しか経っていない元井王を皇太子にします。皇太子というのは次の天皇のことですね。普通に考えてこういうことはありえません。生後1ヶ月の赤ちゃんが皇太子になって、聖武天皇は浮かれすぎているとしか思えませんね。当時からしてもそんなことは異例中の異例でした。藤原氏は藤原氏の血が流れた元井王が天皇になることを歓迎していたのでよかったんですが、長屋王は生後1ヶ月なのに皇太子なんて早すぎる、そういうふうに思ったんでしょう。元井王の皇太子就任おめでとうパーティーには彼だけ参加しませんでした。そしてなんと元井王は1歳になる前に病気で死んでしまうのです。ついに729年、その時がやってきます。聖武天皇に密告があるんです。ここからがかの有名な長屋王の変となります。密告の内容はこうです。聖武天皇様へ、1年前に死んだあなたの息子元井王は長屋王が呪い殺したのです。これを聞いて藤原氏が動きます。長屋王が東国に逃げることができないように3つの席を閉じ、藤原4兄弟の1人藤原の馬飼が兵を率いて長屋王の家を包囲します。そして全ての行動を監視するのです。2日目には藤原4兄弟の
藤原のムチマロも駆けつけて罪の真偽を問い詰めて調べ上げるんでした。3日目にはもうどうあがいても助からないと、そういうふうに死を悟った長屋王は一家揃って自殺をするのでした。この長屋王の変の2ヶ月後に聖武天皇は異端を学習し、剣術を蓄積し、厭味呪詛する者は厳重に処罰する、そういうふうな命令を出しています。まあ今はどうってことはないんですが、当時の呪いに対する恐怖心は相当だったものでしょう。まあ呪い殺すとか実際には無理だから、長屋王は無実の罪で自殺に追い込まれたことになります。ちなみに長屋王が最後を迎えた長屋王邸は現在の奈良市平城宮跡の南東にあり、商業施設を建設する際にその土地から長屋王邸が発見されたんですが、その上に商業施設を予定通り建築したから、その場所にできた店はどんどん閉店してしまうという長屋王の呪いでも知られていますね。現代でも呪いとか言ってて、奈良時代から考え方が進んでいないなと思います。余談ですが、長屋王のことを聖武天皇に密告した人物は中富の都の東人と言います。彼は藤原四兄弟から何らかの圧力がかかって密告をしたのだというふうに考えられているんですが、後に長屋王に仕えていた大友の小虫という人と囲碁を打っている時に切り殺されるという最後を迎えました。かわいそすぎる長屋王ですが、一応敵討ちのようなものはされています。こうやって藤原四兄弟と長屋王の政権争いは藤原四兄弟の勝利で終わります。しかし彼らは全国的な天然痘の大流行で病死をしてしまうのでした。それではまた次の動画で。